しもーし。もしもし。もしもし。大丈夫ですか？ The remaining says from BTS was staying in South Korea. And now, let's find out how he did it. Ika-san? 泥だらけのその通りをこわばる心震える手は掴みたいものがあるそれだけさ夜の匂いに空に何でも変わってけるのは自分自身だけそれだけさ強くなれる理由を知った僕を連れて進めどうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ世界に打ちのめされて守る意味を知ったグレーの花よ咲き遅れ運命を照らして稲光の雑音が耳を刺す戸惑う心優しいだけじゃ守れないものがある分かってるけど水面首から乗るせなく透けてみるデザイル天罰 I don't need you いつさえの花より挑み続け咲いた地理が美しい乱暴に敷き詰められたトゲだらけの道も本気の僕だけに現れるから乗り越えてみせるよ簡単に片付けられた守れなかった夢もグレーのシリーズに根を生やしこの地に宿って人知れず儚い尻食結末無情に破れて悲鳴の風吹く誰かの笑う影誰かの泣き声誰もが幸せを願ってるどうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるならありがとう悲しみよ世界に打ちのめされて守る意味を知ったもしもし。大丈夫ですか？ The remaining says from BTS was staying in South Korea. And now, let's find out how he did it. Ika-san?